東京湾ですとここからそう遠くないですよ。まずは電車で品川に行って、そこからだいたい電車使う気か。はい、それがやっぱり早いですし。嫌だね。なぜです？ここの電車バカみたいに混んだ。しかし今はそうでもないと思いますけど。貸し切りできるか？いや、それはちょっと無理です。電車はダメだな。しかし今は混んでないと思いますので。ダメだ、電車は着火。ではタクシーで参りましょう。あんな狭い空間に閉じ込める気か？車は空気がこもって耐えられん。ではやっぱり電車に。すぐに着きますから思い切って行きましょう。電車は着火ですが、そうするとタクシーにせざるを得ないですよ。車も着火。何？聞こえない。しかし、どうやって行ったらいいんですか？足があるだろう。私は力不足かと思いますので、代わりにどなたか。なるほど、例えばこういうのはどうだ？この件が無事終わったら、そのうち重要な仕事を任せよう。重要な仕事ですか？出世を考えるなら必要だろう。出世、やらせていただきます。やるって言っちゃったよ。遅いぞネクタイ。すいません。私は田畑と。なんか言ったか？それより俺は空腹だ。はい。時間が気になるよな。なんか用でもあんのか？いや、そういうわけではないのですが、急いで出てきましたので、残していた仕事もありますので。俺は社の人間が案内すると聞いてきたんだが、それが間違いだったのか？あ、いや、その通りです。なら仕事を残してきてるのはおかしいんじゃないのか？あるいはお前が来る予定じゃなかったのか？私が引き受けてまいりました。じゃあ問題ないな。本当に歩いていくんですか？すいません。いただきます。なんだ？いえ、丁寧に食べられたので、つい。そう、ジロジロ見るな。すいません。小野寺さんは普段何をされてるんですか？何もしてない。いわばニートだ。ニート？日が暮れちゃいますよ。
今度は夕日か。急ぐ気ゼロか。もしもし、合コンって どういうこと。電話早えな。仕事中じゃねえのかよ。いや、実はさなんだよそれ。それは大変だな。君が休まなければ俺がやらなくて済んだのに。まあ恨むなって。代わりにいいニュースがあるぞ。さっきも送ったが、合コン興味あるか。いつ？今日？なんでそんな急に？一人ドタキャンなんだよ。お前が来れるかなと思ったんだけど、その仕事じゃ無理かな。いや、いけるよ。大丈夫。いけると思うから、よろしく。じゃあ。さて、今日は俺はどこに泊まったらいいかね。なかなかいいお部屋じゃないですか。それでは私は明日お迎えに参りますので。バナナとヨーグルトをお前は買ってくる。バナナとヨーグルトを買ってくればよろしいんですか。そうだ。